よし、出血がなかなか治んない。ドリンク。いやいや、ひどいありさまだ。あ、タボールっぽい。取り替えようかな。これはいいや。よし、弾は別のやつだね。お、仲間が来た。新しい仲間来た。とりあえずこの辺の敵を片付けて欲しいな。私はちょっと弾を温存したいんで。あ、ちょっと今のうちにお買い物しとこう。開けろ。これもう防衛中なんで閉めてくれちゃうんだ。わ、すんごい方向飛んでくな、これ。状態悪いからか。弾詰まりもよくするし。ダメダメだな。実際の銃ってこんなに弾詰まりするもんかね。絶対不良品だけど。リロードしてすぐ弾詰まりするって。ちょっと修理できる人がいないからな、ここ。ちょっとこれをなけなしのお金で追加購入しとこう。よしよし、いい加減いくぞ。ここね。いや、仲間がいるなら心強いでしょう。きっときっと心強いものであれ。あ、そこにいる。これ入り口は、おっとっとっと、 PSI エミッション。あった、入り口。チース。了解です。私は従います。何でもします。はい。作戦開始。かっこいい。おお、結構いるの。ちょっとお酒にどうぞ皆さん。あー、待って待って待って、やっぱ行く、やっぱ行く。あ、ちょっと詰まった。これね、誤射したりしたらむしろ敵対されるからね、撃つのも怖いんだよね。状態悪い武器で戦闘するの。本当大丈夫なところで撃とう。弾を節約するためにこの武器にも切り替えつつ。あ、強いわこの人たち。ああ、後ろ。あ、これは敵なのか。ゾンビだった。
一瞬見分けがつかないんだよな。お金回収 OK。 OK、 攻めろ攻めろ攻めろ。よし、これは圧倒的数の暴力。こっちに乗り越えていけばいいのかな。まだいるね。ん？敵っぽいけどほっとこう。まずまりがね、激しいなこれ。あー結構いる、結構いるけどなんか武器を構えてこないな。体力が、体力が。どっちに進む？まずみんな来ないかな早く。Мы почти на месте. Повторяю еще раз. Наша цель – закрыть два клапана и перезапустить охлаждающую установку. 奥の仲間が戦ってるんだけど。バルブ。Двое к клапану, двое за мной. Наемник, твоя позиция на крыше ангара. Прикрой оба отряда. マジでカバーか。これジャムしまくる武器だけど大丈夫。それでもよければカバーに回る。OK、向かった向かった。OK、待機してろ、分かった。3分15秒。ちょっと仲間のところに移動しよう。なんか湧き出てんのかすごく見にくいな。OK、やつらを近づかせるな。OK、屋根にとりあえず行かせなければ。いや、なんか湧き出てるせいで頭がよく見えなくなる。このスコープ付きの武器があってよかった。よくジャムるけど。よし、なあ、ジャムるな、ジャムらないで。よしよしよし、ギリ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 いけてる。っていうかこれ、この防具のせいで残り時間が見えなくなってるんだけど。武器変えよう。あー変えてもこれだもんな。
強くない。あとどんくらいだろう。ああ、ジャムさえなければ。よしよしよし。めっちゃ迫ってる。よし、オッケー。いけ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 。ちょっと離れよ離れよ離れよ。ああ、お前の装備をいただく。レッドフォーレストへ行け。オッケー、なんとかクリアか。結構な犠牲を出した気がしなくもないが、冷却ステーションの修理完了して安定するようになった。現場は全然安定してないけど、オッケー、レッドフォーレストへの経路が安全だったから、ストロークもそっちに向かってる。ストロークもそっちに向かってるから追いかけると。これもこのまんま順調に原発に向かう感じかな。冷却ステーションの修理ができて、再エミッションっていうのかな、再エミッションが最小の状態になって、まあ安全になったから、無事にレッドフォーレストに行けるようになって、そこでストロックを追うと。まあ残念なことがあるとすれば、仲間のストーカーはみんな全滅したってことぐらいなんだけど、とりあえずここのもうおびただしい数の死体からアイテムを回収しまくって、まあ、大半の武器が状態良くないんだけど、運良く状態マックスの武器もいくつか混じってて、この辺を拾ったり。で、あと大体こういう敵、同じ防具とか同じ武器とかを持ってるから、そこでこの修理キットが役に立って、この修理キットてっきり、修理キット自体を消費して防具なり武器なり直すものかと思ったら、その直したい武器と全く同じ武器のパーツを分解、これで分解して、で、それを使って既存の武器を修理すると。っていう、なんか変わった使い方なんだけど、こういうたくさん死体があるところで役に立つ修理キットであると。で、この武器は機関銃かな、まあ、弾そんなにないんだけど、MK14。使ってこう。で、こっちね。こっちに進めば、レッドフォーレスト。こっちだ。あーで、アーマーも今もうマックスの状態、ただのアーマースーツっていうやつなんだけど、移動。お、ストロックはすぐ近くに走ってる走ってる。待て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 、スタミナが全然ない。頑張れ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 、よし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 。痛い。待って、こんなにアノマリやんのに、あいつ、秒で走ってったぞ。早いぞ。ちょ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 。追いかけっこは終わりだ？あれが本当に前作の主人公か？ん？どこまで行った？あ、移動してる移動してる。とにかくあいつがゾーンの中心。なあ待ち伏せがおった。ゲストビアだ。ああ、くれねえ。痛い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 。待て待て、こんな仲間がいるなんて聞いてないんだけど。あ、これ強い。機関銃ってやっぱ重量があるから精度がいいよね。痛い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 。このグレネードの爆風で視界がね、グワングワンするんだけど。ああ、なんかようやくまともに戦えるようになってきた気がする、ここに来て。何？
あれはもう自分の野望を叶えたい悪の方のストロックなのか、それとも象の謎を突き止めたい方なのか。単独でスコーチャーを止めに行っちゃった。ああ、バンディット。ストロークを捉えるための唯一の方法。リマスクへ行くことね。こんな壊れた橋あったっけ？渡る方法を見つけなければ。うん、対岸へ渡るね。ストロークにはもう逃げられちゃったか。タスク失敗。タスク失敗はこれはもう固定なのかな。頑張って突っ走ればワンチャン止めれたのかな。とりあえず遺品を。この武器想像以上に強いから、弾どっかにあるとよかったんだけど、機関銃の弾とかそんなに落ちてないんだよな。今拾った武器の弾は、うん、あ、スコープいただき、ミサイルで向こうへ渡らんといけないんだが、やつらこっから先に撃っちゃった方がいいのでは。うん、全然倒せる。あ、強いこれ。全然ジャムらないしね。やっぱ状態良くないとね、威力が下がるわけではないんだけど、とにかくジャムるんだわ。めっちゃくちゃ精度いいもん。こっから当てれるかな、あそこ。弾なくなった。こっち使おう。こっちも拾った強めの武器。そう、これも強いんだよね。対岸側のやつらみんな倒しちゃったが。でも汚染が怖くないなら、普通にこの汚そうな水を渡ればいいんだけど、ストロックが行ったのはこっちか。ちょっと心拍音がうるさいから止血しとこう。ああ、ここ爆破したのか。なんもないかな。とっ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 と。じゃあ対岸に渡るか。放射の危険アイコン。お？いや、ちょっと危険アイコンついてんなら、あれ敵だよな。別の敵が来たのか？っていうか対岸側が元から敵多めだな。位置についた。ちょっと倒しちゃうかな。あ、よく見たら上の方にもいる。よし、ヘッド狙いだ、ヘッド。トリガーに触れた状態で、お刺さった状態で死んでいくのってなんかすごいリアル。でだ。ちょっと試しに自力でよっ渡ってみよう。あ、ええー、触れたら死ぬ水かこれ。